今回ですね、フロックプロダクツ25周年としまして、ずっと作りたかった、もう一生もののこの大人の飽きが来ないシンプルなね、ガンタイプのライフルグリップができました。本物のライフル職人さんが作ってくれてます。まあ、本来は本当にね、なんとか職とかそういったところに収められるぐらいの技術も持っているところでして、我々の釣り具屋さんなんかなかなかね、釣り具メーカーを相手にしてくれないというか、そんな感じだったんですけど、10年通い込んでようやく、やっていただくことになりました。10年越しのグリップです、ね、所有感のある道具で一生ものでやっていただきたいなと思いまして、まずこのブラックウォールナット、このね、本当に材を使いまして、なかなか釣り道具にはない、ブラックのウォールナット、これはまあ完全メイドイン USA、 それで、滑らないようにラバーライクコーティング、特殊なコーティングしてます。それなので全くグリッピングしてフィット感がすごい、ラバーグリップぐらいあります。とこうね、ポーンとよくついちゃうことが多いんで、そうするとまあ傷がついちゃう、傷がつかないように本当の本物のライフルの、ラバーパッド、これもライフル全く同じ、そのライフルのものを使ってます。でね、いろいろチェンジンググリップになってますんで、まあロングキャストが必要な時には、まあダブルグリップに変えたり、ラバーグリップに変えたり、ストレートグリップに変えたりできます。まずはこの一生もののね、ブラックウォールナット、ライフルグリップ、ぜひ注目です。しかも値段が、なかなかこういう形状のガングリップ少ないんですが、ウッドのものです。大体5万円ぐらいするんですが、まあ、今回このグリップ付きで初回だけ、こちらの方の、ね、グリップブランカついて、なんと3万8000円のタックスという形になってます。ぜひ、初回だけになりますので、ぜひチェックしていただきたいと思います。これ非常に質感がいいんですが、まあ、ラバーライクな特殊なコーティングです、ね、重機など滑らないようにする特殊コーティングで、非常に、まあ、安全でありながら本当にラバーのフィット感で、ディティールはここがモンテカルロっていう部分ですね、本当にライフルでもあるんですけども、でダブルトリガーで、ここはパーミングしやすい形で V 字になってますね、こういう形状になってます。なかなかで、彫刻がここにライフルグリップが入ってます。でパッドの方も今までですとこの 5mm のタイプだったんですが、本製品はもっとこう分厚くて重厚な感じの 8mm のパッドになります。でこのパッドも本物のライフルのものを使用しています。